半間岩尾先生です。作曲っていうのはありますけれども、上野生物のこの半間岩尾先生だとね、人工知能で自動作曲でですね、すべての作曲家をね、クビにしてしまうんですよ。あまりにもいい曲を作ってしまうんで、人工知能で勝手にね、今出てるのはおもちゃみたいなものばっかしだから、人工知能とか歌とかですね、歌わせる。私が作るとね、本物以上になっちゃうんで、無限にね、人工知能で作曲させるんですよ。で、それがね、歌まで人工知能で人間と同じように歌って、また各自で入れ替えればいいんですね。ボーカルの方ですね。で、いろんなね、曲を人工知能で、人間たちがもう有名な作曲家よりかもっといい作曲を人工知能に作らすことができるんです。私だとね。だから、私は関与できないんですよね。作曲で、作曲家で仕事はできないんです。ね。それをよく知ってください。威張るわけじゃないんで。ずば抜けて知能が発達してます、私は。なんだっけ、フルスタジオ、僕、バージョンアップで買ったんですよ。バージョン11か13か、どっちか忘れましたけどね、12かな。今年買ったばかしなんですよ、最新のやつね。フルバージョンアップ無制限というやつね。それじゃないと、毎年買ってない、バージョンアップでお金かかりますからね。無制限っていうのを買ったんですよね。で、結構安く Amazon で売ってたんで買わせてもらいましたけども、それにね、コンバートすればいいんですね。中のスプリクトだけ作って、それで演奏させればいいんですね。大体ほとんど楽器がありますからね。それに対して人工知能でね、ソースを作ってね、作って、そのフルスタジオバージョンの新しいやつで演奏すると。MDI とかいろいろだったっけな、MID だったっけな、MDI だったっけな、簡単にね、楽器が作れるのがありますでしょ。それ以上なこともできますから、フルスタジオだとね、一番いい作曲ツールだと思うんですよね。で、それにボーカルとかね、人工知能で人間と全く変わんない、人間が歌ってると変わんないものを無限にね、まず音声も作れますから、人工知能でね。今みたいなおもちゃのじゃないですよ。もっとちゃんとしたやつですよ。本物と同じになっちゃうやつですね。で、そういうのと組み合わせながら作曲のミュージック、いろんな演奏をね、無限にありますから、それだと、そのツールにはね、ソフトを買いますと。そのソースを作って、そのフルスタジオで演奏させればいいわけですよ。で、1回の処理でどんぐらい作曲できるかですね、1日ぐらいかかるんじゃないかと思うんだけど、分析にね。いい曲だけをソース作って演奏させますでしょ。だから1日、パソコン1台で1個本物の作曲ができちゃうよね。で、これ使っちゃうと全部作曲家クビになっちゃうでしょ、地球上の。だから、できませんよ。ね。住んだ人って現在そんなのばっかしですよ。ね。人間界で 住んでる人、人間でも結構そういうの多いですからね。時代はね、変わりました。
下と上の技術能力ってこれだけ差がありますよ。僕上の生物ですけども、そうじゃなくても人間の生きてる人たちにもいます。多少はね、そういうレベルぐらいは、ね、でそういう社会であるということをよく知ってくださいね。